千葉小学校の皆さん、元気ですか？皆さんのいない学校はとても静かで寂しいです。学校に来れることを当たり前のように思ってましたけども、本当にありがたいことだったなということが今になってわかります。この後先生たちで家で頑張っている皆さんを励まそうと、とても面白い企画を考えました。楽しみにしてください。家で毎日皆さんは頑張っていることがたくさんあるかと思います。今だからできることを、勉強すること、本を読むこと、適度に体を動かすこと、そして家のお手伝いなど、みんなで家族の皆さんで協力して頑張っていきましょう。また学校で会えるのを楽しみにしています。それではスタート。休校中も学校が始まってからも3つのことに気をつけましょう。1つ目、しっかり手を洗います。2つ目、栄養のバランスを考えていろいろなものをたくさん食べてください。3つ目、早寝早起きをして生活のリズムを整えましょう。また皆さんに会えるのを楽しみに待ってます。